皆さんこんばんは、リサです。はい、というわけでですね、今日の動画はパックで出演しておりますけども、そう、実は今日晦日に撮っております。そう、なんで晦日に撮っておりますかというと、ギリギリにね到着したものも含めて2021年年内で届いた福袋を今日は全部開封していこうと思います。一個一個開けようと思ったんですけど、結構届いたので年内分でまとめて長尺で今回は開けていきたいと思います。はい、じゃあ早速ね、届いたものをどんどん開けていこうと思います。足元になんか転がってるな、転がってるな、よいしょー、よいしょー。というところでちょっと面白いやつを頼んだんですよ。実はこちら、はい、実はこちらはですね、非常に面白いものです。私もね、頼んでたのをむしろちょっと忘れてたんですけど、こちらは年内お届け使い比べ上質トイレトロール7種というものでございます。でこちらですね、2100円税抜きとなっておりますので、税抜き価格で書かれてるの、久々に大丈夫？アレルギーなの？ねえ、犬アレルギーじゃない？はい、ということで、じゃあ早速開けていこうと思います。こういうね、絶対に使うものっていうのならね、まあ失敗ってものがないじゃない、トイレットペーパーなら多分。ということで買ったんですね。2000円で7ロール。さあ、これが別に高いのか安いのかっていうのは分かんないですけど、上質なロールが入ってるということですので、早速開けていきたいと思います。1ロール目。じゃじゃーん。私これ初めて見た。はーい。こちらでございます。クリネックス。極上おもてなし。トイレットティッシュ、くつろぎフィーリング、リラックスアロマの香り、ダブル 30m 4ロール。何？なんかちょっとベージュみがかってて模様も入ってるようなデザインです。あ、なるほど、優しい感じのいい香りがします。すごい強くはないけれども、リラックスアロマなのかわかんないけど、そういう感じの香りがしますね。あ、でもふわふわだよ。ここから触ってみるけど、4ロール入ってるってことね。じゃあ7×4=28ロールだけどか。あー、初めて見るやつだけど、どうでしょうか。触り心地的にはすごくふわふわそうなので良さそうなんですけど、はい、っていうのが入っております。まあこんな感じでちょっとね、こういうやつが入ってます。普通のよりちょっとお尻に優しい、地の人も大喜びっていうタイプのが入ってますね。はい、じゃあ2つ目こちら、じゃじゃーん。はい、こちらも全部クリネックスかも。こちらソフティー、こちらお肌に優しいパルプ 100% の商品で、蛍光染料は使用してません。これが香りなしで 40m 4ロールで、可愛いピンクです。はい、まるで桜かのような、そんな色味になっておりますね、っていうのが入ってます。はい、じゃあ次はですね、こちら、はい、ほんといろんな種類があるんやな。はい、同じくクリネックスのシスティ、こちらはダブルで 40m 4ロール、香りなしということですね。香りなしだけど、はい、お花の模様がついてます。え、こんなに種類あるの。はい、次、はい、あ、こちらは同じくシスティですね。ダブル、香りなし 40m 4ロール。はい、そして次、あら、珍しい、先ほどこちらソフティはピンクありましたが、こちらダブル、香りなし 40m 4ロールブルーですね。なかなか見ないよね、ブルーもあるんだね。はい、っていうものが入っております。残りあと2つ。はい、次ソフティ、ソフティとシスティが入ってるみたい。ダブル、香りなし 40m 4ロール白で、で最後がこちら。はい、なんか可愛らしい紫のお花で、システィのエレガント、こちらも香りなしで 40m 4ロール。リンゴン酸配合の芯の力でアンモニア臭を中和させて軽減します。消臭成分は芯につけてあります。面白いものですね、っていうのが入ってました。だからクリネックスのトイレットペーパーの袋で、1個はなんか香りがついてるレアな、レアキャラ、まあ冷麦で言ったらピンクとか緑の部分で、他のやつは色だったり模様がついてるやつっていうことだね。これ普段がね、これおいくらかわかんないんで、お得かはわからないですけど、尻触りがいい、そんなトイレットペーパーを探してるよっていう人だったら、なんかいろいろ使い比べてみて、なんか気に入ったのを見つけるいい機会にはなるんじゃないかなと思います。お得なのかは決してわからないですけども、はい、そんな感じですね。もっとなんか私的にはこういう香り、いろんな香りがついてたり、モフモフのがすごい入ってんのかなーなんて思ってたんですけど、まあでもこれも普通に肌触りはいいのかな。間違えました、尻触りですね。
尻触りはいいんでしょうか。あ、全然ふわふわ、いいやつだ。はい、ということですので、ちょっとこれ原価計算してお得かはまたちょっと書いておきますけども、そんなやつが入ってました。でもいいね、なんかこうやって絶対に使うものだし、備蓄としてもね、置いておいてもいいし、はい、いいんじゃないかなと思います。非常に面白い福袋なんじゃないでしょうか。例年だとなんかまあ食べ物だったりバスタオルだったりっていうのが多かったんですけど、今回はなんか実用的な、絶対に誰もがね、日本国民使わない人いないでしょ、トイレットペーパーっていうのを今回は頼んでみたので、はい、これはこれで良かったんじゃないかなと思います。はい、ということで、じゃあ2つ目いきましょう。2つ目はですね、大人気商品でございます。実は金額違いで2箱ずつ買ってみました。はい、それがですね、サンクゼールの福袋ですね。こちらもすごくね、大人気で、毎年なかなか買うのが大変だよっていうものかと思うんですけど、竹と松買ったんですよ、両方。なんか粘ったら意外と買えたので、はい、今回はこちらを開封していこうと思います。6000円と1万円があるんだけど、大きい方がね、1万円の方かな、大きい方がね、松の箱になってるかと思いますので、こっちから開けていきましょう。はい、で、なんかこれトラブルが今年あったみたいで、何個あったのかわかんないんだけど、なんか電話かかってきて買った後にシステム上のエラーかなんかで、本当は販売数よりも多くどうやら今年出ちゃったみたいで、ついてくるお酒が入ってるのかなかなんかが、2018年のヴィンテージが今年のになるけどいいですかみたいな、あれ2019年だけどいいですかみたいな電話かかってきて、あ、いいですよっていう感じであれだったんですけど、なんかなかなかシステムも大変そうですね。はい、ということで、じゃあこちらからいきましょう。こちらでございます。いっぱい入ってますね。ワンサカ入っている方から紹介していきますが、まずはね、一番有名なんじゃないでしょうかね、久世福さん。はい、万能だしですね。私本当に今までこういうだしを使ってお料理することがなくて、使うって言ったらリキッドの白だしか本出汁とかそういうタイプだったんですけど、パックの出汁をいただいたりとか、あとふるさと納税とかで来るようになってから、こういうの使うようになったんですけど、美味しいね。何にでもほんと使えるし、味が一気に美味しくなるので、あのしゃぶしゃぶとかそういうのの時にもすごく使ってるんですけど、大好きなやつなので嬉しいです。これ 8g が30包入ってるので、結構な期間楽しめるんじゃないかなと思います。はい、嬉しい。まあもう 100% 使うね。はい、そして続いてこれですね、いいですね。はい、シミおでんですよ。おでんこの1袋500で205キロカロリーっていう野菜さ、やっぱさ、なんか食べ過ぎて太っちゃうなとか思った時におでんっていいのよね。はい、しみしみだわ、大根がしみしみしてるわっていうことで、はい、っていうものですけども、だしが有名なところなので、しみおでんも美味しいんじゃないかと思います。自分でも書いてますもんね、だしがうまいっていうことで言っておりますので、はい、こちらもすごく楽しみです。これもね、美味しそう。じゃじゃーん、うずらの味付け卵、こういうのコンビニで売ってんじゃん、すごい美味しいよね。で、これはなんか裏を見てみると、この最初に紹介した万能だしと、あと究極の醤油っていうのを使って味付けしてある商品みたいですね。うん、いい、うずらの卵ほんと美味しいのよ。はい、っていうのが入っておりました。はい、続きまして、じゃじゃーん、はい、いいじゃないですか、こちら鍋の素、しゃぶしゃぶと鍋って書いてあります。お鍋のね、素で、これ海鮮チゲ味かって書いてあるんですけど、一鍋で二度美味しいしゃぶしゃぶと鍋、味を変える鍋って書いてありますよ。はー、面白い。え、どういうこと。あ、なるほどね。普通にこのだしパックみたいのが入ってて、最初はこっち側みたいなだしでお鍋を楽しんだ後に、締めの頃合いとかになったら、付属につゆ、海鮮のね、チゲっぽいつゆがついてるから、それで味変して2回目のお鍋をお楽しみくださいってもらって、面白いね。意外とありそうでなかったような、そんなアイテムかなと思うんですけども、すごく使いやすそうだし、やっぱあと大きい、なんていうのかな、液体のお鍋のやつだと幅取ったりとか保存があれなんですけど、薄いので結構ストックして置いておきやすいので、そういう面でも良さそうですよ。はい、っていうのが入ってます。いい、すごくいいです。置いたらね、続きは瓶物。一つ目こちら、はい、これ食べたことない、おめなめたけっていうのが入ってますね。うわー、なめたけってうまいよね。なめたけ大好きです。うちのね、死んだおばあちゃんがすっごいなめたけ好きだったっていうのを覚えてる。まあ梅味系のなめたけっていうのは食べたことないんですけど、ちょっと美味しそうですよね。ご飯が進んじゃいそうです。はい、続きまして、これね、去年入ってなかったっけ、去年入ってなくて自分で買ったのか忘れたけど、めちゃめちゃ美味しかった。はい、ほぐしサバ、これ美味しいんですよ。サバと
ご飯のそれだけでもう他に何もいらないっていうぐらいうまかったです、はい、っていうやつでございます。本当にねこれねめちゃめちゃ去年美味しくてその後も買いました。はい、ということで、じゃあ次はですねこちらです。はい、4種のチーズ&ベーコン。これどういう風に食べるの？なんかドレッシング、なんかあれかしら、ディップして食べるのにいいのかな。お野菜とかをディップして食べたりとか、そういう風に使うのかな。まあなんかいろいろアレンジもできそうな感じもしますけども、そういうやつみたい。ここに QR コードが載ってて、なんかおすすめレシピを見れるみたいになってるので、あ、いいかもしれないですね。賞味期限も5月までなのでしばらく持ちそうなので良さそうです。はい、っていうのが入ってます。どれも本当美味しそう。はい、続きましてはこちらです。いいですね。はい、甲殻類大好き。こちらはですね、カニのパスタソースですね。ワタリガニのトマトクリームソース。こんなん絶対美味しいじゃん。なんかうちにね、低糖質のパスタとかもまだまだいっぱいあるので、そういうので作りたいと思います。これで 220g 2人前入っているということなのでいいですね。はい、なんかこの瓶のシリーズってそういうアレンジ系できそうなものみんな QR ついてるっぽいので、はい、見てみたいと思います。それにしてもすごい顔ね。はい、ということで瓶物こちら。あ、これすごい有名なやつだ。はーい、鮭明太。いいですね、こういうご飯のお供大好き。朝ごはんパンを食べることもあるんですけど、やっぱり私米すごい好きなので、ここら辺でいただきたいと思います。ご飯を楽しみ、年明けのご飯が楽しみだ。で、次は食べ物系ラスト、食べ物なのかな、ラストになるんですけど、こちらです。じゃじゃーん、いちごミルクの素。これ濃縮タイプだから牛乳2に対して本製品1で混ぜてお召し上がりください。なんか地味にさ、いちごミルクブームあるよね。私はなんかパウチのタイプだったんだけど、近所のスーパーで買って飲むっていうのがちょっと流行ってた時期あったんですけど、いちごミルクの素すごい嬉しいです。こちらもちょっと飲みたいと思います。今まで入ってたものマジで外れっていうものもないんだけど、中身がいいよね本当に。はい、で問題のこちらですよ。お酒が入ってたんだね。こちらは自分で買っときながら お酒が入ってるの忘れてたんですけど、3本ほど入っております。1本目はブラン。いいですね、酒飲めるようになったら飲みますわ。ナイアガラブラン2020年、もう公開してるのは2022年だから2年前かのワインになりますが、こちらは爽やかなマスカット系の香りが広がるブドウそのもののフルーティーなワイン、ほんのり甘めのワインです。飲みやすそうですね非常に。はい、っていうのが1本入ってます。いいね、お酒いいね。はい、で2本目がですね、これねすごくいいなと思ったんですけど、レモンサワーの素です。いい、顔が細くなった。やっほー、こんなおしゃれなレモンサワーの素があるんだね。お酒好きの方とかにプレゼントにも良さそうな感じ。広島レモンピールで香り付けした後、レモン果汁やナイアガラブランを加える2段仕込み製法です。っていうことでございます。はい、いい、非常にいいです。はい、ということで、では3つ目はですね、シャンパン、シードルって言ったかな、これが多分なくなっちゃったんだと思うんだよね。これが数が足りなかったって言って2020年になったんですけど、美味しそうだけどね。はい、イーズナシードル2020、リンゴの発泡ワイン、富士高坂リンゴっていうのかな。美味しそうじゃん。シードルなんて久々で飲んでないね。すごい記憶に残ってるのは、フランスに行った時にあのシードルを買って飲んだっていうのはすごい印象的だったんですけど、そういうやつです。ポンポーンっていう感じのがついてます。はい、こちらも飲めるようになったら飲みたいので、ちょっとしばらく寝かしておこうかなと思います。嬉しい、どれも美味しそうだね。女性も飲みやすそうな、そういう感じのお酒がたくさん入っててくれたので良かったかなと思います。はい、どれもめちゃめちゃいい。これはもう本当に買いですよね。1枚くらいでね、これだったらそこいいんじゃないかなと思います。そしたらじゃあ一番高いやつ開けたので、竹を開けていきましょう。竹になるともうちょっとコンパクトなサイズの箱になります。はい、これぐらい。はい、ということで、じゃあこちら開けていきたいと思います。ちょっとだけ感じは違うけども似たところもあるっていうところですね。はい、ということで竹開けていきましょう。まずは出汁ですね。はい、ちょっとちっちゃくなりました。こっちが1万円かな、松の方で30本入ってたんですけど、こっちは15本半分となってますね。やっぱり去年買ったの私こっちだった気がする。このちょっとちっちゃめのサイズの方が入ってた気がするんですけども、はい、15本入ってます。でこっちは
は間違いなく使うっていうことでいいんじゃないでしょうか。次、こちらもお鍋の素入ってるんですけど、さっきとちょっと味が違います。一鍋で二度美味しいしゃぶしゃぶと鍋、味を変える鍋の鯛塩生姜味。これはこれで美味しそうだよ。はい、なんかお魚で楽しんだ後に締めでもいいしっていう感じみたいだね、こちらはね。うん、さっきはお肉で楽しんだ後にどうぞって感じだったけど、まあ別にルールはないけどねっていう風になってます。いいじゃないですか。このお鍋のシリーズすごい気に入ったので、今んとここう2種類ね出てきたけど、他にもあるんだったらちょっと試してみたいですね。良さそう。はい、っていうのが入ってます。続きまして、これは全然違うね。はい、ちょっとグズッとなっちゃってるのは輸送のせいなのか元々かわかんないけども、こちら卵ボーロ。懐かしいね。私こういうのすっごいよく子供の時食べてた。あの5個ぐらいちっちゃいパックが連なってて、なんかよくわかんないアニマルが書いてあるやつ。美味しそう。卵ボーロめちゃめちゃ美味しそうじゃん。食べてみよう。鼻はダメだよ。いただきます。うん、これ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 、この味この味、懐かしい。で、あの頃はね、卵ボーロってもっとちっちゃかったと思うんですけど、これは大人の卵ボーロですね。はい、ちょっと大きめ。やばい。このさ、言い方めっちゃ悪いんだけど、なんてことない素朴な味がさ、なんか、食べ続けられる味なんだよね。すっごい濃かったり、おしゃれなやつとかさ、ほんとちょっとでいいやってなっちゃうんだけど、これだと勢い余って、一袋食べちゃいそうなので、この2個で最後にします。なんか、これ朝ごはんなんだよ。これが実は実家に帰るんですけど、準備しなきゃいけないなと思いつつ、年内分届いてたのが気になってしょうがなかったんで開けてるって感じですね。はい、じゃあ最後に1個。うまい。卵ボーロバカにしてたけど、久々食べたらめちゃめちゃ美味しかった。はい、ということで、続きましてもお菓子こちら。はい、これも有名かな、かりんとう。去年もなんかかりんとう的なの入ってたかなと思うんだけど、これうちの父がすごく大好きなタイプ。なんか昔私ね、かりんとうってどうしてもなんか見た目がちょっと受け付けなくて食べず嫌いだったんですよ。そのうちね食べて、うわコクッとうんまってなってすごい好きになったんですけど、うちのお父さんはこういうのが大好きですっごいよく食べてました。なのでこれちょっと父にあげたいと思います。今日実家帰るので持ってこうかなと思います。意外とでも1月30日までなので、そんなに賞味期限すっごい持つっていうものではないんだね。こちらは持って帰ります。はい、続きましてはですね、はい、瓶物のコーナーが参りました。瓶物こちら。はい、これは一緒だね。はい、梅なめたけかぶってますけども、いいじゃないですか、梅なめたけいくらあっても。そしてこちらも大人気なのでかぶってますけども、はい、大人の鮭明太。これほんといつもなんかランキング上位にいる印象が私勝手にあるんですけども、まあ、鮭と明太混ぜたらめちゃめちゃ美味しいよねっていうのも、まあみんな今更言うまでもないかなと思うんですけど、はい、こちらですね。そして3つ目。これ去年も入ってなかったかな。はい、つくだ煮ですね。私、つくだ煮もめちゃめちゃ好きなんだよね。海苔のつくだ煮もいろんな味あってさ、なんか、しそっぽい味がするやつとかもあるし、オーソドックスなこういう海苔のやつもあると思うんだけど、なんかパスタに入れてアレンジするみたいなレシピもあったと思うので、なんか久世福さんのこの海苔の佃煮はすごく人気だったかと思います。はい、っていうのも入っております。そして次、おーいいですね、大好き、あんバター。でも最近ね、パンにこういうのつけて食べる文化があんまりなかったんですけど、あんバター、うちのお父さん好きそうな、うちのお父さんはかりんとう好きなんですけど、パンも好きで毎日食べるので、自分で食べたみもあるけどもあげようかなっていう感じ。美味しそう。でもちょっと食べたいんで、実家に持ってってくっついて隣でトーストを1枚ほどこれで食べたいかなと思います。はい、っていうのが入ってました。はい、そして次こちら。あーいいですね、こちらも人気な気がします。いぶりがっこタルタルということで、いぶりがっこタルタル、もうこれはカキフライとかにつけて食べんのかな、揚げ物やご飯のお供に、まああと普通にさっき言ったみたいに野菜にスティックにつけてあげても美味しいのかなっていう感じよね。はい、そして次はですね、おー面白いのが来た、バナナミルクの素。さっきはいちごミルクでしたね。なんかちょっとオレンジ味がかっているやつなんですけど、牛乳2で本品1を目安に混ぜてくださいっていう濃厚なバナナミルク。こちらちょっと気になる、飲んでみたいです。いちごミルクはなんとなく想像つくけど、バナナミルクってどんな味なんだろうね。
結構濃ゆいのかなっていうところで、はい、次ラストです。次はですね、さっきも出てきましたがこちらですね、はい、レモンサワーの素。これ結構なんかあれかな、目玉なのかなっていう感じはするんですけども、はい、同じの入ってたのでこちらをあげましょう。ということで、まあちょっとずつラインナップは違うけれども両方とも良かった。ちょっともう一個食べよう、お腹減ったな。一個食べたら呼び水みたいにめちゃめちゃお腹減ってきたんだけど、うまー卵ボール。意外とカロリー高い、でも 100g で 392 だって。どうしよう、美味しいんだが。もういい加減やめよう、もういい加減やめよう、太る。はい、というところでこれでクゼ服の松と竹は開けていきました。はい、ということでじゃあ次行きましょう。まだまだありますよ。次はですね、こちら私今年初めて買うアドベンタです。アドベントじゃないよ、間違えちゃった。今年初めて買う福袋です。もうアドベントカレンダーがまだ頭の中にあるんだよね。こちらもなんか結構ねお得でいいよなんて言われたので今年買ってみたんですよ。気になってはいたんですけど買ったことなかったんですけど、松買いました。いくつかの中から選べるものと、もう松のセットみたいのがありました。っていうのも今回買ったのはこちらです。じゃじゃん、はい、ルピシアの福袋。ルピシアの福袋、紅茶ですね。すごく有名で人気かなと思うんですけど、2022年冬福袋松プラス A 人気のお茶ティーバッグセット15種。そう、これがねなんか選べたの。これかタンブラーかとか、なんかいくつかこう選べる選択肢があるプラスこの松のセットっていうのがついてくるっていう選択するタイプのやつだったんですよね。そういうタイプもあるんだなぁなんて思ったんですけど、まあまずはこっち普通にティーバッグのセットになってていいですよね。ティーバッグがやっぱりすごく使いやすいかなと思うので、こんな感じで人気のやつが15種類入ってますよっていうタイプのもの。これ黄金系って読むだけ、たまになんかご飯屋で出てくる深蒸煎茶、グレープフルーツ、あ、いいね、白桃ウーロン、極品黒豆玄米茶、あ、絶対おいしい、ラビエアン&ローズ、うん、ピッコロ、これは聞いたことあるな。はい、まあどれもね多分人気なやつなので有名どこがねこう入ってるんじゃないかなと思うんですけども、まあ自分でも紅茶が結構年々好きになってきて、いろいろ茶葉だったりとかポットだったりとか買うようになったんで、まあどっちでもいいんですけど、手軽にパッと飲むとかあげるならなんとなくティーバッグの方がみんな使いやすいのかなと思うので、はい、これすごい嬉しかったです。はい、っていうセットですね。そしてリーフの方今度開けていきたいと思います。本当はこれも全部ティーバッグができれば私はいいなーなんて思ってたんですけど、松のやつをねお茶葉みたい。はい、で中開けるとこんな感じです。結構いっぱい入ってますね。1個目、台湾ウーロン茶加工春摘みです。いいですね、ウーロン茶大好きっていう茶葉が入ってて、これ1個の茶葉が 50g 入っております。はい、1個目。2つ目、本山釜入り新茶紅樹、いいですね。実家の民がすごく飲みそう。うちの祖母とか毎日緑茶飲むのが好きなんで良さそうですね。こうやってねみんなに買って結構分けてます。はい、そしてこちらも五ヶ瀬釜入り新茶、あ、五ヶ瀬釜入り新茶ちょっと切る場所が間違っちゃった。2021年なのでね、本当に新茶ですね。はい、でこちらもちゃんと袋のとこに美味しい茶葉の量、温度、抽出時間っていうのがこうやって書いてくれてるので、なんか詳しくなくても楽しめるっていうのが便利ですね。はい、新茶、はーい、次こちら、はい、あ、いいですね、私大好き。これさっきも入ってた人気のやつだと思うんですけど、白桃ウーロン茶極品、嬉しい、私これ好きなんですよ、白桃ウーロン飲もう。もう一回次こちら、はい、いっぱい入ってんな。カイルベッタウィンターフロスト、はーい、次モーリーチュンハオ最高級のジャスミンティー、いいですね、ジャスミンも大好き。ジャスミンはでも特にうちのお母様が好きなのであげようかなと思う。どうしたんですか先生、どうされました。はい、次ドゥームニクオリティインドのアッサム、あーいいですね、蜂蜜のように甘く華やかな風味が魅力のアッサム夏摘み紅茶、コクのある味わいでミルクティーにおすすめ。そうよね、なんかインドのアッサムミルクティーって印象あるわ。いい、これ飲みたい、美味しそう。で次こちら、まだまだあるよ、シュリー・デュ・ワリカダージリン春摘み、どれも好きなの。なんか変に癖があるのないよね。
言いたいことわかるでしょ。ちょっとバラ味が強いとか、ちょっと癖のあるやつスパイスとか、まあ美味しいなって思うのは美味しいけど、ちょっと苦手だなって思うのは苦手なんだけど、あんまり癖がないのが入ってるのが嬉しいとこだね。まだまだです。はい、こちらはアリサン金銭天候難しい春摘みです。ミルクを思わせる甘い芳醇に重なる重厚感のある飲み応え。どういうこと？ミルクを思わせる甘い芳醇に重なる、すごくない？すごいことになっちゃってる、すごいことになっちゃってる。もうなんか私の手には負えないわ。次まだありますよ。バダンタンムーンライト。何それ、ちょっとシャレたあれやめてよ。何それは。とろりとした蜜のような味わい、ダージリン春摘み。さっきもなかったダージリン。パックが乾くのでもう外してましたか。なんかこのパック調子いい感じ、スキンランドリー。はい、っていうのはいいとして、さっきもダージリン春摘みあったけど、またちょっと別のやつみたいだね。あと残すところ2個となりまして、ダージリン夏摘みマーガレッツポープサンシャインっていうやつがありますね。ダージリンが多いね。そしてラストがダージリン春摘みアボングローブユーフォリア。はい、こちらが入ってました。っていうことでいくつ入ってたの？12茶葉も入ってた。すごいね。お茶好きはでもこれ買ってすごい楽しいんじゃないかな。なんかダージリンがすごく多かった印象もあるけど、なんか人気そうな感じなのと、あとなんかあんまり癖がなさそうってさっきも言ったんだけどっていうのが入ってたからいいなっていう風に思いましたね。初めてルピシア買ったけどいい感じ。旬があるっていう風にこういう風に書いてあって、これもまたちょっと面白いかもしれないね。こういうのもちょっと考えてて、こういうのも見てちょっと勉強しながら、はい、いいんじゃないでしょうか。私初めてこれ買ってみたけどすごい楽しい。なんかいろいろ飲み比べてみて、なんか気に入ったのがあったらまた買おうかなというふうに思いました。はい、ということで以上ルピシアでした。はい、ということでルピシアまで開けましたけども、実は私楽天で1個福袋って検索して結構早めに買ったんですけど、ちょっと間違えちゃって、なんか2022年の福袋ってわけじゃなくて、なんかお得なものを詰め込んでる福袋っていうのを間違えて買っちゃったんですけど、これが意外と評価も良くてなかなかいいんじゃないかなと思ったんで紹介していきます。福袋動画ではレアなんですけども、通年多分買えるやつっぽいですね。で、楽しみにしてたの、オープン。わーはーい、お子さんがいる家庭は特に大喜びなんじゃないでしょうか。あー、これなんか入り方綺麗だからこのまま傾けたい。じゃじゃー、重い、くーくー、こちらでございます。パック、紙パック のドリンクの福袋。面白いもんがあるもんだこの世の中にはっていうことなんですけど、賞味期限がでも見たところね、22年6月、一番近いんだと1月30、2月19、3月っていう感じなんで、まあ近いのもあるけど、そこまですっごい1週間とかそういうのじゃないし、まあ長いのだと6月とかまであるんでいいんじゃないでしょうかっていうことなんですけども、こちらがいくらだったかな、値段載せておきますけど、結構お得だったので、いいじゃんと思って買っちゃったの。このね、私はね、ガルピスが飲みたかったんですね。はい、ということで紹介していきます。何種類入ってるのかな。はい、一つ目はですね、私これ学生時代よく飲んでましたね。はい。野菜生活100の、これはベリーサラダ。これがね、2本。入ってます。さあ、何本入ってたかっていうのを見てきます。で、2つ目、はい、カゴメの朝のフルーツ、これ1本、これが1、2、はい。で、次野菜ジュースが結構多いんですけど、こちらの野菜生活100のアップルコナンとアイちゃんで分からんけど、まあリンゴ系、まあ、2本ずつ味があります。で、次これオーソドックスのやつね、これが一番有名かな、野菜これ1本だと。これが2本。はい、で、続きまして、ここからは普通のピュアジュース。はい、オレンジジュースが4本、嬉しい。そしてフルーツジュース、フルーツミックス2本、リンゴジュースが2本、ぶどうジュース2本、そしてこちらはキャロットミックス2本っていうのが入ってます。ここまでがフルーツジュースと、あと野菜ジュース。そしてここからがですね、ちょっと面白いというか飲みたかったやつなんですけど、かわいい、これね、キッズ用ですけど私飲みます。すくすくカルピスキッズ。カルピスってさ、ほんと美味しくない？乳酸菌とビフィズス菌だって。アンドミルクカルシウム入りってやつで、1、2、3、4、5、6本。そしてこれね、楽しみにしてたの、
でるん、大人のカルピス。こちらが1、2、3、4、5、6本。はい、それで一番多く入ってんのがこれだ、 L92。 はーい、こちらの脂肪ゼロで乳酸菌のやつだね、が 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10本。結構入ってるんじゃないっていうのが入ってます。この大人のカルピスとか乳酸菌飲料系私好きなんで、そこがすごく気に入ったっていうのと、私なんか最近やっぱフルーツジュースすっごい飲みたくなるんですよ。なのでいいかなと思って、2021とか2022とかそういう福袋じゃなかったんだけど、通年買える福袋カルピスキッズ飲んでみようかな。うまっ、くー、おいしい。卵ボーロにカルピスっていう、そんな朝を迎えてますけど、いい感じで。全部で何本入ってたかというと42本、42本入って3000いくらとかでしょ。だから結構お安いんじゃないかなと思います。美味しかったし、ということで、そこそこ賞味期限長いのもあるので備蓄にもいいんじゃないかなと思うし、まあ何よりね、お子さんいる家庭はすごく喜ぶんじゃないかなと思います。ということで買ってみたんだけど、これ一番いいかもしれない。美味しかった、これ美味しい。はい、ということです。ということでラストになりました。こちらも今年初めて買ったんですけど、また食べ物でございます。シャトレーゼがすごい好きなんですけど、シャトレーゼの福袋に糖質オフの福袋っていうのがあったんで買ってみました。なので紹介していこうと思います。で、ちょっとここも見切れてましたけども、はい、一つ目こちら、じゃじゃーん、糖質 82% オフの、テーブルパンベーコンペッパーっていう、1個100キロカロリーって感じのやつ、いいじゃないですか。しかも結構大きいよ、1個がこんな感じなので結構大きめのパン、これ食べたことないんですけど気になる。で、味違いでもう1個入ってて、こちらがテーブルパンなんでノーマルタイプかな、はい、糖質がここに書いてありますけども、すごい低いよっていうパンが入ってましたね。味付きとノーマルっていうのが入ってました。私ファミマ最寄りなんですけど、ファミマってローソンとかに比べるとなんか低糖質パンとかあんまり置いてなかった気がするので嬉しいです。はい、ということで次はですね、こちらもすごいいいと思った、はーい、糖質 88% カットのピザ、はい、で形がですね、オーブントースターにぴったり入るような形になってるので、これもまた使いやすいので。そしてなんと驚きなのがですね、2枚入りなんですけど、1枚201キロカロリーということで、で小腹が減ったりとかウェイトコントロールしたい方にはすごくいいやつなんじゃないかなと思います。美味しいかどうかっていうねらへんは全然知らないので、ちょっとまた食べてみたいと思いますっていうやつです。次はですね、同じのが2個入ってたんですけど、糖質 86% カットのピザマルゲリータ、はーい、っていうのが入ってました。嬉しい。こちらはですね、1枚あたり210キロカロリーということで、糖質カットのね福袋っていうのも今までありそうでなかったような気がするので、すごい良かったです。はい、そしてですね、もう一個箱が入ってまして、はい、シャトレーゼ、これは完全に開けてないので何が入ってるのか全く分かんないんですけど、ちょっと開けてみたいと思います。何入ってんだろう、オープン、え、めっちゃいっぱい入ってる、おーすごい、めっちゃいっぱい入ってる、じゃじゃーん、はい、いいじゃないですか。まずは糖質 86% カットのどら焼き、これ1個106キロカロリー。これが2個と、あとは 86% カットの濃厚チョコショートケーキ。美味しそう。これが1、2入ってます。そして、こちら。これも美味しそうだね。糖質 72% カットのスフレチーズケーキ。こちらが入ってます。1個。糖質 82% カットのプリン。キャラメルナッツクリーム。美味しそう。こんなんが入ってますね。いっぱいあるね。そしてこちら。糖質カットのバニラアイス。抹茶アイスとチョコアイスが入ってます。すごい、これ冷凍便で届いたんですけど、こんなのが入ってます。そしてエクレア、こちらもエクレア。そしてラストがシュークリームです。すごい、すごいわ、感動している。ちょっと冷凍庫に入るかなっていう感じですけど、結構いろいろ入ってて感動しちゃいました。私なんかめちゃめちゃいい糖質カットのシリーズだったかなと思います。すごい。ちょっと私この糖質カットシリーズってあんま食べて、子供の時に車で
なんかおじいちゃん家行く時の途中にシャトレーゼがあったからよく食べてたんですけど、うん、おいしい。普通のどら焼き。でもね、糖質 86% のカットで普通っていうのが普通じゃないから美味しいです。うん、これ106やもんね、すごいよ。なるほどね。普通のバージョンのシャトレーゼの福袋はもう売り切れだったんですけど、私はこの糖質オフのシリーズいつも気をつけてるから、これ嬉しいです。逆に糖質オフの方が嬉しい。うん、はい、すごく美味しいです。はい、ということで年内に届いた分はもう全て開封していったわけなんですけども、よかったんじゃないでしょうか。私的には大満足な案件かなと思いますね。なんか今回頼んだのってトイレットペーパーに始まり、クゼ服、ルピシア、飲み物で、シャトーレーゼっていう感じだったんで、食べ物だったり日用品だったり消耗系が多かったんですけど、よかったんじゃないかなと思います。はい、でこれがね年内届いた分なんで、残りは年明けに届くよっていう感じになってるので、ぜひぜひそちらも楽しみにしててください。というわけで今日の動画はこんな感じでした。最後まで見てくれてありがとうございました。ではまた次のビデオでお会いしましょう。バイバイ。